胃が痛いんだ。なんでそんな転んじゃったの？段差かなんかに、車輪がはまっちゃった？それとも、あの、タイヤがツルツルだったりしてない？大丈夫？自転車もね、タイヤ交換必要だからね、溝がなくなると、こういった雨の日とかはやっぱり滑りやすくなったりするし、骨折とかね、しなくてよかったかな。大丈夫、歩けてるから多分大丈夫なのかな。ね。